今日はラクダを食べに行きます。ルースサウジアラビア名物ラクダの肉、キャメルミート、キャメルミート、キャメルミート、レッツゴー。レストランに着きました。ローカル感満載のところで、絨毯に座って、でそこにビニールを敷いて、でその上にこう料理を並べて食べるみたいです。トラディショナルウェイらしいです。いや、ラクダの肉いただきます。おお、すごい。Very good night。ラクダの肉は牛肉に近い。牛肉っぽい。とっても美味しいです。サウジアラビアの伝統料理カプサ。ラクダバージョンめっちゃ美味しいです。みんなめっちゃ見てる。ラクダの脂です。これは美味しい。ということでラクダのカプサを食べました。これめちゃめちゃ美味しかったですよ。これは思ってた100倍ぐらい美味しかったです。特に脂身のところは最高でした。皆さんもぜひね、こうラクダ肉食べてみるといいと思いますよ。ということで以上、終わりよ。バイバイ。ウェルカム。バイバイ。ウェルカム。バイバイ。チャンネル登録お願いします。